手に触りチャレンジ。かっこいい。それは何ゼミですか？ミンミンゼミです。パパが捕まえてくれました。でこれはね、手に持って普通に返してくる。で切りつけてあげるの？すごい。この字としてはまた香る。さようなら。すみさん。